まだまだ広い。お次のスーパードッグは高級リゾート地マイアミから。今度のスーパードッグはかなりのご主人思いだというんです。はい、ご主人の横でいかにも従順な表情を見せるのは彼こそコナン6歳。実はこのご主人かなりの武将者。そこでテレビを消してくれ。なんとテレビのスイッチを押して消してくれた。でもこれはまだまだ序の口と、ご主人がくしゃみをすれば即座にハンカチも取ってくれる。見つめる瞳もとってもけなげ。今度は携帯が鳴っています。まさかコナンが代わりに出るんじゃと思ったら、それはなかった。携帯なんだから携帯しとけと文句は言わず、なんと献身的。ハロー、ハロー、ラーシー。そう、コナンは世界一気が利く犬なんです。コナンには言葉とシグナルの両方で20種類以上の命令を教えました。とにかく私に褒められるのが大好きなようで、最近では私の気持ちを知ってか知らずか時々思いもしない行動をとって、私も驚かされることがあるんですよ。さて、ここからが問題だ。モンキー、冷蔵庫に冷えている動物奇想天外マークのビール、これと同じものを持ってきてという命令が。ダブルスビール、グッドボーイコナン、グッドボーイ。実はコナンが最も得意としているのがこれ。普通の犬にとっては難しいドアを開けて、さらに物を加えて持ってくるという動作を難なくこなします。そこでコナンにちょっとこんな実験をしてみました。もしもビールの両側にぬいぐるみが置いてあったら、はたまたビールの両側のぬいぐるみが動いていたら、さらにビールはそのままなんですが、ご主人が馬の覆面をかぶって命令したら、さあこの中でコナンがビールを取ってこれたのはどれでしょう。これはヒントなんかありますか。ノーヒントでお願いします。ノーヒント。さあ今週もですね、獲得したポイントに合わせましてね、マレーシア航空に行く海外旅行、そしてトップの方にはスワロフスキーのシルバークリスタルを差し上げます。まずこの方の答えから見てみましょう。タルコ君、はい、来て開けてください。ぬいぐるみが動いてます。パッと開けた、動いてる。いや嫌なんですよ。まだ出てる。はい、あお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 お取れない。動いてるやつは動いてるやつ。あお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 わお馬だけ取れた。こういうのあ、全部 OK。 あ、やっぱあれだけお利口な犬ですから。お、全部 OK？ なんか動じないような気がする。動じない、うん、おー、全部 OK。 自信満々ですね、うん、はい、全部取れた、はい、この指は何ですか、この、うん、3つとも全部取れた、はあ、コナン君が実は取れたのはね、これなんですよ。まずはビールの横にぬいぐるみがあったら、はい、テリコー、ご主人に命令されてビールを取りに行ったコナン。またしても開けにくい冷蔵庫を開けると、そこにはぬいぐるみ。でも全く気にせずビールを加えます。ご主人も大喜びで見事クリア。では動くぬいぐるみ、テリコー、グッドボーイ、テリコー。冷蔵庫の外まで音が聞こえていて、なんだかいつもと違う感じ。扉を開けてビールを取ろうとしますが、もう引き返してしまった。コナンは一体どうしたのでしょう。冷蔵庫の中に動いたり音の出たりするものが入ってるっていうことは、この犬にとってちょっと異常なことだったと思うんですね。それを飼い主さんに一生懸命報告しに行ってますよね。ならば
ビールはそのまま。飼い主が馬の覆面をかぶって命令したら、いつもと違う姿のご主人に混乱したのか、違う方向に歩き出したコナン。しかし冷蔵庫に向かいました。扉を開けて取りに行きますが、わわわわ、ビールは落とすわ、冷蔵庫の扉に挟まるわでてんやわんや。それでも拾い直してちゃんと届けました。この飼い主さんはハンドシグナルも使って命令してるので、犬は命令 してる内容は気づいている。顔が見えなくてもちゃんと飼い主に命令してるってことは分かってるんだと思います。というわけで正解はご覧の2つを取ってこれたでした。